空は実在した。三蔵法師は妖怪ハンターだった。ありえねえ、とんでもねえ。就是被佛祖压在五指山下五百年的孙悟空。立ちはだかるおかしなやつら、美人妖怪ハンター、トラスジカマキリ兄貴、アシジ、病弱な剣の達人、そしてついに探し当てた孫悟空。孫悟空、你是孫悟空？はい。これが悟空？諸悪界も佐護城も普通じゃない。そんなやつらが入り乱れての妖怪バトルが始まるぞ。有名で奇想天外な物語の始まりの秘密が今明かされる。始まりの始まり。